これ知ってた？日本犬の忠誠心。世界を感動させたエピソードを。日本犬の忠誠心といえば、まず思い浮かぶのは忠犬ハチ公。渋谷駅で主人の帰りを待ち続けたその姿は、日本だけでなく世界中で愛されていますよね。でも、実はハチ公だけじゃないんです。例えば北県の八重。昭和初期に主人が亡くなった後も、ずっと家の周りを守り続け、訪問者には警戒心を示したそうです。主人がいなくなった後も、その忠誠心を忘れず家を守り続けた姿に、多くの人が胸を打たれました。面白かったらぜひチャンネル登録とコメントもよろしくお願いします。